何くんベッド。なんで松井先生。よだれ飛ぶんでこの中に新聞引いてあげないで。ごめん。新聞だけじゃない。いいよ、いい、いい、お気になさらず、やってください。ごめんね、ちょっと待って。待ってるの、なぎくん。おいらのお寝床。待って、作るから、どうぞ。どうぞ。あどうぞ。そこは邪魔なんだ。かわいい。